思うな。そう、それめちゃくちゃ多分ね、スライドでなかなか。っていうな大人のおもちゃやよなこれ。いいわ。居酒屋さんごっこやな。ほんま。だからよう聞くねん俺。あの人まあまあやってるやろ。うん。あ、そうなの。肩の心配できない。肩の。